青野くんマジで強いですからね。勝てるビジョンがマジで見えんからな。まあ、9月で。青野くんはこっち好きですね。こっちっていうのは、G の9か。G の9のやつだ。この辺もよう分からんなぁ。俺は止めまくるけど。研究してるんですかね。ちょっと怖いんでね、なかなか攻められない。今回ちょっと守り重視に行きますか。そうね、攻めれないからな。とりあえず止めまくるけど、今は攻めてきてくれた方が逆に心が安心する。ただ止めまくる。とりあえず。それめっちゃうまいですからね、カナ君は。攻めって独立したことはないですけど、ちょっと真剣、あんまり喋れてないかもしれないですけど、コメント、今のところはいい勝負できてるんじゃないかなと思ってますけどね。ほんまかな、これ怪しくなってきた。何ですか？こんなイケメンの手打ってから。何ですかね、これは。やばい気がするなぁ。負けたこれ。もう負けた？今ない？いや、死んでる気しかしないか。
っとわからんな。この辺で止まってる気がするんですけどね。相手の連夜剣先を完全ガン無視してますけど、筋止めしないと止まらないような気はした。ダメか。なかなかトリッキーなことしちゃったかな。川野くんっていう九州で1、2ぐらいで強い方と言ってます。考えてくれてるってことは結構いい防ぎをしたかな。まあ多分詰みを探してるんだと思うんですけどね。ありそうですからね、全然。もし川野くんにも勝てたら今日は調子がいいと認めよう。俺は中止めでしょうね。やばいぞ。死んだか。あーなるほど。産まないマジで。うん、俺は死んだですね。カードじゃなかったかなってことは。いやー強い、ありがとうございました。今のちょっと検討すると、この飛びさんか、こっちか、こっちだと止まってたのかな、わからないっすね。こっちだとさっきの筋は止まってますね。ノータイムで打ちすぎたかな。こっちかな。あ、カードくん外止めのあ、やっぱこっちか。あ、こっち止めだけど、こっちでもややこしいけど黒勝ちらしいですね。なるほど、お強い、ありがとうございました。川野くん強すぎません？ほんまに勝てないんですけど。